日は佐渡臨時委員会に呼んでいただいて本当に感謝です。私は日本はもうそろそろ30年になりますけど、佐渡は一度も聞いたことはありませんでした。私、神が空いてるから必ず人のために頑張ります。自分から言い聞かせてます、毎日。でもそのおかげで今いますので、自分の人生の中にこの話だけど、皆さんによく聞いてくださいね。この話をどっかで聞いたことあるかもしれない。私その時ちっちゃい頃分からなかったんですけど、お父さん怖くて逃げたり、どっかあったらもう座ってすぐ鉛筆とノート持ってこいと言って座らして、作文書かせの、それは英語で書きなさい。一つテーマ言うの、それでは俺の前に座って書け。時々パッと新聞を出して、新聞の大事なこと何、最初から最後まで目通して、通して大事なものをピックアップする。それをお父さんが怖くて逃げるんです。そういう勉強子供をしてこないですね。その時ある日のこと、私はその時サッカー選手、国の、それからなんていうの、走るのネショナルチャンピオン、すごい調子乗ってて、ボイスカウト聞いたことありますか？それトップリーダーで一人で賞をもらった人間なので、ちょっとその時あったかもしれない。でも現実なので、お父さんすごい嫌いだったのね。あなたは真面目に医者なれって言っても、私医者怖くてなれないし、お父さん医者です。それでじゃあこの話を言ったんですね。じゃあ言いますので、一人が一生懸命走ってるんですね。走った時、雨を降ってる。走ると雨降ると濡れますね。晴れたり、でも一生懸命走ってます。走った時、道路に転んでる人があって、それをちょっとその時、走った時ね、後ろで皆さん聞いたことあるかな、ベンガルトラ、バンゴラのトラですね、ロイヤルベンガルタイガー、そのトラが追いかけてきてるんですね。追っかけたらどうしますか？逃げるんですね。逃げるけど道路があってね、そういう時に逃げた時、雨を降って晴れて、後ろ吹くとトラが追っかけてスカム状態になってます。その時パッと見たら前に転んだような時、トラのことを忘れちゃったんです。それは一生懸命助けて、ちょっと道にほっとしたって言ってパッと見たらトラ待ってる。もう走り始まった。もうトラ待ってる。少し後ろ見たとかにトラですね。その時走っても逃げる時、前壁にぶつかってます。道行かない。後ろはトラ。と言って汗出ない。パッと見たら一つ木がこういうふうに壁の上からあったんですね。木に急いで登ったんです。トラも悪いね。獲物前ですからね。木に登ったんです。それを見て違う一番薄い枝に入ってしまったんですね。トラがそこまで行かないようにね。トラがそこで待ってる、自分が一番薄い。その枝がこういうふうにぶら下がって下に池みたいなあるんですね。パッと見たらヘビ、下落ちればヘビ、後ろ振り向けばトラ。それを見てもう冷や汗出て、嫌だーと言って、なんか嫌だーと目閉じてパッと見たら、そのヘビがハスの花のような花咲いたんです。咲いた時、いいねと思って、お腹も空いてるし、パッと左右見たら、ここで果物がいっぱいありまして、あれは取るし、これは取る、食べ始めた。その時、食べ始まった時、なんか音聞いてるから、なんだ？下を見てみたら、木の下でネズミ、白と黒が削ってる。その気づきなんでと見たらネズミ、
嫌だーって言ったら、後ろ見たら虎、下見たら蛇。ネズミを切ってるんですね、木。その切り方の具合を見て、もうそろそろパチッと落ちる。虎の餌ならなくても蛇のところが入るんですね。それ見て、嫌だーって言って、パッと目覚めた。夢でした。はい、この話聞いたことありますか？ない？私、すべての倫理を理解にこの話、ずっと今までやってきたんですね。ここを表しているものをよく考えてみてください。何は出たんですか？最初。トラ。それからヘビ。それからネズミ。それから木が出てました。これは何表してるんだろう。これは人生そのものです。虎います。自分の死、生まれてから追っかけてきてます。死です。それは道路の時は、これは人生は行く時長い。雨の日あれば晴れの日もある。その時道路に助けを求めている人間です。いろんな人をそれぞれ助けてたんですね。でも助ける中で人生は続くんですね。その時壁をぶつかったんですね。ぶつかった時、木を表しましたね。この木は自分の寿命を、あなたは何年生きるか、その寿命を表しています。ネズミ、白と黒、朝と夜、毎日削ってますよ。それから行けみたい。それはあなたのお墓だよ。いいことすれば蓮の花のように咲きますよ。悪いことすれば蛇が待ってますよ。っていう。あと世の中のものは果物で表しています。あなたはどんな人間であろうか、何やらい人間であろうか、必ず一時の旅人です。必ずそこに戻ります。その生けを表しているので、人生を人のために捧げて自分をやりきったんです。あんな土地、あんな土地何にも持っていかないよ。何のために生きてる？人の喧嘩するためじゃない。あれ悪い、これ悪いじゃない。神の言葉、いい言葉、褒め言葉、ありがとう伝えていきなさい。私の親の教えです。そのおかげで私は今日本に生きてます。これからもこの道生きていきます。自分から行動を起こして愛を持って人に召していきます。今日皆さん私を呼んでいただいて本当にありがとうございました。今日せっかくのこういう時間なので、もしあと5分あるので説明あったら何でもこういうことは多分ないと思いますので、はい、これで私の教えはここで終わりしたいと思います。ありがとうございました。